ご視聴ありがとうございます。今回は、あの懐かしい、CD-ROM-ROM や、コアグラフィックス、スーパーグラフィックス、そして幻の、巨大インターフェースである、パワーコンソールなど、数々の PC エンジンの、仲間たちをご紹介させていただきます。コピンブログにも、この動画の記事が掲載されていますので、ご興味のある方はぜひご参照ください。よろしくお願いいたします。1987年10月に、NEC ホームエレクトロニクスと、ハドソンによる共同開発により、PC エンジンが発売されることになるんだ。このマシンは、ハドソンの、ファミコンを超える、家庭用ゲーム機を作ってみたいー。という、夢を実現させたハードであり、当時圧倒的な、シェアを握っていた、ファミコンを超える描画性能と、処理能力を備えたゲーム機だったんだ。しかし、この年にリリースされた、ゲームタイトルは、パズルゲームの、上海。高難度アクションゲームの、カトキャンケンキャン。ビックリマンワールド、ザクンフル、そして、ビクトリーラン。と、わずか、5本のみの発売であり、価格もファミコンよりも、1万円高い、24,800円だったため、PC エンジンの出荷台数は、約60万台と、静かな滑り出しからの出発だったんだ。PC エンジンにナムコの参戦、そして名作、R タイプの登場。しかし、翌年の、1988年には、頼もしい味方が登場するんだ。それは、アーケード業界の雄である、あのナムコが、PC エンジン初の、サードパーティーとして、参入することになったんだ。おぉ、ナムコの登場。この年に、このメーカーから発売された、ゲームタイトルは、地獄巡りという、独特の設定がもたらす、絵巻物風の、アクションゲーム、妖怪道中記。ファミスタシリーズから派生した、ベースボールゲームの定番、プロ野球ワールドスタジアム。アーケードで、大ヒットした、キャラガの正式な続編にあたる、キャラガ88。テニスを題材にした、スポーツゲームの、プロテニスワールドコート。ナムコのシューティングゲームの、集大成とも言われている、ドラゴンスピリット。の5本が、リリースされ、さらに、アーケードゲームで人気の、セガのスペースハリアーや、ファンタジーゾーンも登場し、この年は、PC エンジンのゲームタイトルとして、21本もの作品が、発売されたんだ。特に、この年に登場した、名作シューティングゲームの、R タイプの登場は、その移植度の高さから、PC エンジンのキラーソフトとなり、ゲームユーザーから注目されることに。この作品の PC エンジンへの、移植は、ハドソンの、エースプログラマーの一人である、泉さん率いるチームが担当し、この、作品が名作と言われるゆえんは、なんといっても、その恐れるべき移植度の高さであり。このゲームの開発では、アーケード版のデータを、リバースエンジニアリングという、荒技を駆使して、ゲームセンターの、R タイプを徹底的に、再現しようとする試みから、バグの再現や、ボツになったボスまで、新規追加するなど、ハドソンの開発チームの執念が、伺える作品に仕上げられたんだ。残念なことは、PC エンジンのゲーム媒体である、Q カードは、この頃はまだ、記憶容量がとても少なくて、このカードが登場した、初期の段階では、256KB と、ファミコンカセットの半分以下であり。そのため、R タイプは、前編と後編の、1と、2という、2つのゲームタイトルに分けて、発売されることになり。当時のユーザーは、この作品の1をクリアして、次の5面をプレイするには、続編の、2が発売されるまで、2ヶ月以上待たなければならなかったんだ。確かに、分割という不満点は、あったけど、まだ普及の進んでいなかった、PC エンジンの存在感を、一躍高めた、作品でもあったんだ。この作品以降、PC エンジンからは、ラガイアスや、ワルキューレの伝説、グナディウスなど、アーケードゲームからの、ハイレベルな移植が、続出することになります。ちなみに、この PC エンジン版の、R タイプは、3年後の1991年に、この1と、2を1本にまとめた、R タイプコンプリート CD が、発売されることになります。世界初の、光学ドライブを搭載した家庭用ゲーム機、CD-ROM-ROM の登場。PC エンジンが発売されてから、1年後の、1988年12月には、開発段階から、NEC の構想に組み込まれていた、待望の光学ドライブを、搭載した周辺機器である、CD-ROM-ROM が発売されることになるんだ。おぉ、ついに、光学ドライブ、CD-ROM-ROM の登場。このマシンの登場により、PC エンジンのゲーム媒体である、Q カードの、容量不足の問題は、すぐに解消されることになり、データ量も、ファミコンの ROM カードリッジを、圧倒する、540MB に、大幅に改善されたんだ。この新商品の登場により、PC エンジンでは、パソコンや、アーケードゲームの移植が、容易になり、さらに、アニメーションや、声優を起用して、キャラクターを喋らせたりするという、他のゲーム機では実現できない、ゲームタイトルが続出することになるんだ。この年に発売された、CD-ROM-ROM 対応の、ゲームソフトとしては、後に、対戦格闘ゲームの一大ブームを、巻き起こした、ストリートファイターの第一作目である、ファイティングストリート。世界初の、実写取り込みや、生の声も収録された、初のアドベンチャーゲームの、のりこ。当時、子供たちに大人気だった、
ビックリマンのデータベースという、早すぎた試みをしてしまった、ビックリマン大事会の3作だったよ。ファイティングストリートと、ノリコの開発は、ハドソンと縁の深かった、アルファシステムが担当し、このメーカーは、イースや、大魔界村、天外魔境通マンジマル、エメラルドドラゴンなど、PC エンジンの、数々の名作ゲームの開発を、手掛けることになります。PC エンジンシャトル、コアグラフィックス、スーパーグラフィックスの発売。PC エンジンが発売されてから、2年後の、1989年という年は、前年のセガから、メガドライブが登場し、翌年には、任天堂の、スーパーファミコンが発売を、控えるなど、PC エンジン陣営にとって、今後の家庭用ゲーム市場での、覇権争いの優劣に関わる、重要な時期であり。そのため、NEC とハドソンは、シェア獲得のために、新たな戦略で挑むことになるんだ。そこで、この PC エンジン陣営が、打ち出した作戦とは、当時はまだ、硬派で、マニアックなハードというイメージが、強かった、PC エンジンのユーザーの裾野を、広げるべく、ニーズに合わせた、多様なハードを展開するというものだったんだ。そこで、NEC とハドソンは、ユーザーを、3つのターゲットに分けて、商品を発売することにしたんだ。3つのユーザー層？そう、まず1つ目のターゲットが、小学生など、低年齢向けの商品と、2つ目が、PC エンジンの中心ユーザーである、一般ユーザー向けの商品。そして、3つ目が、ヘビーゲーマーに向けた、ハイスペックなマシンを、投入しようと考えたんだ。低年齢向けと、一般ユーザー向け、そして、ヘビーゲーマー向けってこと？そうだね、それぞれのターゲットごとの、PC エンジンのマシンを紹介すると。低年齢向けのマシンとして、低価格な、PC エンジンシャトル。一般ユーザー向けの商品としては、従来の、初代 PC エンジンから、マイナーチェンジされた、コア構想の中核を担う、PC エンジンコアグラフィックス。そして、アーケードゲームの忠実な移植作には、出費を惜しまない、ヘビーゲーマーに向けた、高性能、高価格な、スーパーグラフィックス。という3つのラインナップで、勝負しようとしたんだ。まず最初に先陣を切ったのが、PC エンジンシャトルだよ。価格は、18,800円です。このマシンは、低年齢層を狙った、廉価版として、1989年11月に、発売され、宇宙船をイメージした、流線形のデザインが特徴的な、大容量媒体である、CD-ROM と接続できる、拡張バスを省略するなど、価格を抑えた、入門用のマシンというコンセプトで、開発されたものなんだ。しかし、ゲームデータを保存できる、天の声通が利用できないなど、その拡張性のなさや、値段が安いとはいえ、当時店頭では、初代の PC エンジンが、1万円台に、値下げされて売り出されていることもあり、安さを売りにしたこのマシンは、結局、ゲームファンからの支持を得ることができずに、静かに消えていくことに。ユーザーから見れば、このマシンは、拡張性もなく、初代の PC エンジンも、安く買えたものだったかな、魅力のない商品になってしまったんですね。確か、PC エンジンシャトルが、発売されてから、半年くらいで、大幅に値引きされて、小売店で投げ売りされていたような。そして、シャトルの発売から、1ヶ月後の、12月に発売されたのが、PC エンジンコアグラフィックスなんだ。おお、懐かしいですね、コアグラフィックス。このマシンは、初代 PC エンジンを、マイナーチェンジして売り出された商品であり、本体のデザインは、初代のホワイトから、シックなグレーに変更され、テレビへの出力系も、従来の、RF 端子から、AV 端子に変更。コントローラも、連射機能を搭載するなど、利便性が向上され、さらに、拡張バスから、CD-ROM などの周辺機器が、接続が可能なこともあり、その後発売される、PC エンジンデュオの登場まで、主力商品として活躍することになるんだ。初代と合わせると、このコアグラフィックスは、PC エンジン機器の中で、最も現役期間の長いマシンでしたよね。古典も、かっこいいデザインに惹かれて、このマシンを購入してしまった、思い出深いゲーム機だよ。このマシンの後継機種としては、2年後の、1991年に、マイナーチェンジ版の、PC エンジンコアグラフィックス2が、発売されることになります。モンスターマシン、スーパーグラフィックスの登場。そして、NEC から、コアグラフィックスと同時に、発売されたのが、PC エンジンスーパーグラフィックスなんだ。おお、ついに、スーパーグラフィックスも登場。このマシンは、PC エンジンの上位互換を、実現した高性能なマシンであり、価格もスーパーな、なんと39,800円。驚きも、高額ゲーム機だったよね。このマシンは、ゲーム機としての基本性能は、従来の PC エンジンを、引き継ぎながらも、パワーアップさせたマシンであり、その性能はというと、スプライトや、背景といった、画像処理チップである、QC6270 を、2個搭載するなど、従来型の、2倍の描画能力を、発揮できるようになっていて、そのため、従来の PC エンジンでは、ちらついたり、処理落ちしたりする、大型キャラや、多数のスプライトにも、十分に対応できる性能を、有しており、家庭用ゲーム機では、今まで体験できなかった、
アーケードのシューティングや、アクションゲームの移植に、力を発揮するマシンとして、期待されていたんだ。スーパーグラフィックスの、幻の周辺機器、パワーコンソール。このモンスターマシンの特徴といえば、なんといっても、その斬新すぎるデザインであり、従来の PC エンジンが、コンパクトなサイズに対して、その3倍はするという、巨大な形状と、自動車のエンジンのようなイメージに、剥き出しになった、ネジのような飾りなど、メカニックな雰囲気から、とにかくインパクトのある、武骨なデザインだったよね。この斬新すぎる、このマシンには、発売した、NEC のスタッフも驚いたようで、当時、NEC でハード設計に、関わっていた、高垣信弘さんは、雑誌のインタビューで、スーパーグラフィックスのデザインを、初めて見たときは、そのインパクトのある、武骨なデザインと、巨大さにさすがに、めまいがしましたね。と、発言しているよ。このスーパーグラフィックスの、異様なデザインの大きな理由は、このマシンに接続できる、パワーコンソールという専用の、大型ジョイスティックの発売が、予定されていたからなんだ。パワーコンソール？そう、この大型ジョイスティックは、このように、スーパーグラフィックスに、被せられるように接続できるようになっていて。うおー、すごい。なんと、このマシンは、あのスーパーグラフィックスが、丸ごと終えてしまうほどの、大きさであり、マシンと、大型ジョイスティックの相性が、抜群という感じの、ハマりよう。すごい。そして、このパワーコンソールは、ほぼ完成形に近いところまで、進んでいて、当時は、発売間近とアナウンスもされ、雑誌で検証のプレゼントとして、掲載されたこともあるんだ。この当時、ゲーム雑誌に掲載された記事は、こんな感じです。スーパーグラフィックスの能力を、さらに極限まで広げる、話題のパワーコンソールの登場。それでは、このパワフルな、コンソールを紹介しよう。このマシンの一番の特徴は、その迫力ある、巨大な形状と、そのゴージャスなコックピット感覚の、コントローラー類だよ。まるでジェット機の操縦席のようなハンドルや、スロットル、そして、トリガーボタンが、搭載されていて、特に、体感ゲームの移植物などには、最大限の威力を発揮してくれそうだぞ。さらに注目は、便利なマクロ機能が搭載されていて、これは、プレイヤーの操作を覚えてくれるという、便利な機能なんだ。例えば、自分の失敗したプレイを、再生して、その原因を調べるなんて、マニアックな楽しみ方もできちゃうんだ。その他にも、パッドを、4つまで繋げることのできる、マルチタップ機能や、画面内の座標指定が、簡単にできる、ジョグダイヤルや、カードポケットなど、まさに、ゲーマーのコックピットとして、活躍してくれそうな、このパワーコンソールは、1990年春に、発売予定だよ。というもの、このパワーコンソールは、航空機のコックピットを思わせるデザインを、採用した、大型のコントローラーで、大きなハンドルと、ジョイスティックに、各種ボタンや、さらに、レバーや、電気、インジケーター類、マルチタップまでが搭載されているという凄まじいもので。夢のマシンですね。でも、値段はなんと、59,800円。へぇー。という、驚きの価格なんだ。スーパーグラフィックスと、パワーコンソールと、専用ソフトを買ったら、10万円になってしまいますね。そうだね。後に、2002年に、商品化され、話題を呼んだ、Xbox ソフトの、デッキの専用コントローラーに、先立つこと、12年も前に、NEC が試み、そして、幻に終わった、巨大インターフェースだったんだ。あれ、幻に終わった、パワーコンソール？そうなんだ。この商品は結局、発売されなかったんだ。なぜ、この巨大マシンは、発売されなかったの？それは、このマシンのハンドルの強度に、問題があり、しばしば、壊れてしまうことがあったためなんだ。強度に、問題があったってこと？そう、そのため、NEC の開発陣は、この弱点を、克服するために、もっと頑丈にしようとしていたみたいなんだけど。そうすると、このマシンの値段が、10万円近くになってしまう恐れがあるから。そんな、高いジョイスティックを、顧客は求めているのだろうか。となり。仕方がない、開発は断念しよう。ということで、発売は中止され、試作品は倉庫に眠ることになったんだ。それで、幻の商品になってしまったんですね。そして、肝心の本体である、スーパーグラフィックスは、値段の高さと、ハイエンドなスペックを活かせるソフトに、恵まれず、発売された専用ソフトは、わずか5本に終わってしまい、NEC とハドソンによる、ハイスペック路線という、PC エンジンの試みは、ここで終止符を打つことになるんだ。このスーパーグラフィックスの、専用ソフトとして、発売された、ゲームタイトルを紹介すると、コックピット視点の、3D 型のシューティングゲームである、バトルエース。1989年から放送されていた、人気ロボットアニメ、マドヨーイグランゾートをゲーム化した、アクションゲームの、マドヨーイグランゾート。アーケードゲームで大ヒットした、魔界村の続編、大魔界村。当初は、R タイプ外伝として開発されていた、横スクロールシューティングゲームの、オルディネス。1942、1943、1943回に続く、
194X シリーズの4作目の作品、1941カウンターアタックの5本でした。この中でも特に名作と言われているのが、アーケードでも大ヒットした大魔界村だよ。この作品はアーケード版のゲームをそのまま再現したとも言われるくらい、ほぼ完璧と言っていい移植が実現されていて、スコアランキングがないことと BGM がハードの音源に合わせてアレンジされていること以外は、アーケード版に存在するバグの完全再現までするなど、スーパーグラフィックスの本領が発揮された作品だったんだ。しかしこれだけの名作でありながら、スーパーグラフィックスと同時発売されず7ヶ月後に発売されたことや、さらにQカード史上最大の8メガの大容量となり、そのため1万円を超える高価格なソフトとなってしまい、大ヒットするまではいかなかったんだ。ごめんは、大魔界村がプレイしたくて、なけなしのお小遣いを全て費やして、スーパーグラフィックスを買ってしまったよ。こうして、1989年に発売された3機種のうち、低年齢をターゲットにした PC エンジンシャトルとヘビーユーザー向けの高性能なスーパーグラフィックスは、多くのユーザーから支持されず、その後、後継機も作られることなく、消えてゆくことになるんだ。結局、初代 PC エンジンと、その後継機種である、コアグラフィックス。そして、CD-ROM-ROM の組み合わせが、PC エンジンシリーズの主力商品となり、1990年に、セガのメガドライブや、任天堂のスーパーファミコンと、戦うことになるんだ。そして、1991年になると、いよいよ、32bit の次世代ゲーム機の、足音が近づいてくることに。そこで、NEC が打った、次もいいってわー。今回はここまで。次回は、PC エンジンの総仕上げとなる、先進的なマシン、PC エンジンデュオの誕生を、ご紹介させていただきます。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。